どうも、いいです。ジェイダン伝説夢を見る島続きやっていきたいと思います。やばい、もう街がめちゃくちゃあわあわしてるけど、まあ、どうやらですね、なんか山の方から降りてきたモリブリンたちが、ここにいたね、ワンワンを連れ去っていっちゃったらしいんだよね。だから僕それを多分見つけに行くべきだと思うんだけど、まず現場調査から、見ますね、キャンキャンをね。キャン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 ！ダメだ。話せない、こいつは。まあ、でもね、とりあえず、あのフクロウの話曰く、次に僕が向かうべきは、ゴポンガ沼っていうね、ここにある沼なんだけど、ここにね、向かった方がいいっぽいから、ちょっと行ってみようか。一応ね、ジャンプ使えるようになったから、この奥も行けるんだよね。まあ、ただ、とりあえず沼行くか。ここにいるかな？あ、いないか。ここにいるかなと思ったけど、いないということは、とりあえず奥進んでみるか、こっち側。よいしょ。よくじゃ危ない。いや、これさ、マジ何なのこの敵。どういうジャンルの敵なのこれ。全然わかんないけど。いや、でもなんか、結構上とかも行けるし、穴とかもあるから、いろんなとこ行けそうだな。どうしよう。どこ行く？これ。とりあえずでもこの家見てみるか。よいしょ。お邪魔するで。お！すげえ、なんか、研究所みたいな感じ。君は誰だい？ドクターライト。僕は文通が趣味のナイスなおじさんライトです。でも一度も返事が返ってこないのです。悲しいな。ドクターライト誰にも相手してもらえてないらしい。ということは、まあ、上行ってみるか、じゃあ。行ける？あ、行けるね。ちょっと待ってね。これ取っといて。お、袋がいる。これってはめられるのかな？あ、はめられるわ。神の卵に会いに行け。音色に神は答えよう。神の卵ってなんだ？オープニングで見えた、あの卵は関係あるかな？じゃあこの洞窟行くか。お。宝箱がある。うわーで、ここで押せんのかな？無理か。あ、でもここ行けるよね。よいしょ。オッケーオッケーオッケー。さあ、なんか出てくれ。重いもの持てるもの。中ルピーか。20ルピーを手に入れた。いや、待てよ。そうなってくると、手がかりが今んとこないな。一旦また戻りましょうか。こっちも行こうと思えば行けるのか。この先、タルタルコーチ。行けそうだね。行けるけど、ちょっと待ってね。ばあちゃんの、そう。ばあちゃんのこっち側、やべ、間違えた。ばあちゃんの右側行けんだよ。墓地だ、こっち。お化けいます。お化けも敵か、これ。あ、これ、おばばの家にもある、この木が。ここにもある。いや、墓地怪しいな。これ、なんかあるんだろうな。カラスとかもいたりとか。タバールの林。結構奥まで進んできちゃったな。この上にも一個建物があるな。あるけど行けないか。やっぱ岩どうにかできるものが欲しいよね。今のところ。ただどんどん奥へ行ける。やばい。あ、タルタルコーチ来れた。だからやっぱ山目指すのかな。この辺タルタルコーチ。断平の小屋、すぐそば。断平？これちょっと話聞いてみるか。風の魚は魚にあらず。風を呼べが鳥にもあらず。あ、風の魚って名前なのに、魚でもなければ鳥でもないんだ。じゃあ何なんだ？いや、こいつらじゃね？ちょっと知りませんか？ワンワン。うちの村のワンワン。お前らだろ。一旦ここ行ってみるか。閉じ込められた。何やつ？怪しい小僧だ。皆の者、皆の者？めっちゃ一人だけ。オッケー。かわいそうに。みんな出払っちゃってたのかな？なんかでも E 型っぽいね。この雰囲気。奥行こう。あー、めっちゃいるな。これまずいね。いない。ちょっと待って、これはきついぞ、結構。はい。オッケー。いや、E 型っぽい。マジで雰囲気が。誰だこいつ。えい、ワンワンを狙ってきたか。さて、お主、ワンワンの主。こいつか。ワンワン取ってったの。えらい、めちゃくちゃゴリゴリなんだけど。マダムニャンニャンの放った資格であろう。返り討ちじゃ。ちょっと返してください。なんだこいつ。突進してくるわ。めちゃくちゃ動きが滑らか。何その動き。ちょっと痛い。ちょっと待って、攻撃の隙がないんだけど、この人。どうすればいいんだ。今か。オッケー。え、圧死された？突進してきたら、あ、ぶつけたら、なるほどね。ぶつけたら、脳震盪。だこういうことね。避けてる。オッケー。なんか赤い見た目だから、マジで闘牛士みたいだよね。あ、よかった。倒せましたね。じゃ、この先に、ワンワンがいるのか。おっと。お、めっちゃ嫌われてるかと思った。あー、いた！もうワンワン帰るぞ。僕のことわかるか。よいしょ。ワンワンを救出した。近くで見ると、やっぱり怖い。あ、すごい！見て！ワンワン引き連れてます、僕。怖いな。ワンワン後ろにいるのめっちゃ怖いな。いや、ただこれさ、ワンワン襲ってくれるんじゃない？敵のこと。すごい、もしかしたら、頼もしいかも。お、またフクロウが来た。ほう。物騒な奴を連れ取るの。次なる精霊の楽器は、ゴポンガの沼じゃぞ。忘れ去るなよ。ほう。あれ、誰だこれ。こんな人いたっけさっき。あ、食べちゃダメだよ。ワンワン食べちゃダメだって。めちゃめちゃケツかじられてるよ、多分。ダンペイさん。あ、この人がダンペイさん。おめえ、この島を旅してるだか。じゃあちょっと頼みがあるだ。オラはこの島の遺跡を調査している、ダンペイってもんだよ。おめえの用事が一段落ついたら、この先にある、オラの小屋に来てほしいだ。あ、ここかな。用事が終わったらって言ってるから。まあ、後で行ってみるか。気にはなるけど。よし、じゃあ、コポンガ村。これさ、ワンワンだったら、この岩、行けるとかないかな。ワンワン、行け。あ、すごい。ワンワン一発だ。ワンワン、ボコブリン相手に、ワンパンできる。やべえ、ワンパン。ワンパンじゃない。なんだっけ。ワンワン、すごいな。
お、なんだ？ここ掘れ、バウバウ。うん、どうした、マンは。誰が言ったんだ、今。ここ掘れ、バウバウ。あ、スコップか。いや、持ってないな、スコップ。そっかそっかそっか。教えてくれるんだ、なんか。めっちゃ頼もしいね。じゃあ、ここも、ワンワンがいりゃ、倒してくれるか。すげえ。ワンワン助けて、ワンワン助けて、もう一匹います。ワンワン、そいつも食べて、そいつも。食べて、そいつ。そいつは食べないの。今のも敵なんだ。うわ、なんだこれ。つぼみなんか抜けてくる。大丈夫か、ワンワン。よし、ワンワン、こいつもいけるか。いった、すげえ、ワンワン。じゃあ行ってみるよ、ここ。なんか神殿っぽい感じだよね。行ってみようか。あ、ワンワン連れてこれないんだ。壺の洞窟って書いてあった。壺ね、壊せないんだよな。ため切りしても壊せないし。どうすればいいんだろうな。とりあえず行こう、どんどん。あ、ここ魔法の、あれかな。よいしょ、よいしょ。完璧や。うわー、この骸骨な。なんかま、敵色の骸骨いるんだけど。こいつはなんだ？オッケーオッケーオッケー。力のかけら。お、力のかけら持ってたら、骸骨ワンパンなんだ。強くない？さあ、まず1個目の鍵を手に入れて、これはなんだ？これ押せるわけじゃないのか。これは？うわあ、むずそう、これ。はいはいはい。なるほど。あ、でも、これいけるんだ。こっから。なんか待って。やばい、敵がいる。殺意高っ。殺意高いなあ、こいつ。鍵ですね。入り口のさ、左側の部屋入れそうだったから、そっち行ってみるか。よいしょ。さあ。いや、これ危ないのよ、これ。ただ、ここも火つけそうだね。おい、おい。これ火つけて何か変わんのかな？さあ上行こう。お、宝箱ある。かわいい、あいつ。あいつめっちゃかわいいな。めっちゃかわいいけど超邪魔だ。さあ、オープン。お、くちばし手に入れた。じゃあちょっとついでだからこっちも行くか。下の方の部屋。あ、え、待って、この人、ヘイホーか。あ、何？ヘイホー強え。ヘイホーさ、ちょっと待って、なんか動きが変だ。僕と、待って、僕と真逆の動き方する。このヘイホー。面白い。面白いけど、やっぱ頭バグる。じゃあなんだこのヘイホー。なんか意味あんのか？じゃあこれ下側の右側の道行ってみるか。うわ、すっごい。あ、でも行けるか。ここをこう飛び越えて、あっぶねー。ここも飛び越えて、オッケー、なんかスイッチ押した。宝箱か。はいね、ありがとうございます。うわ、またいんなヘイホー。これ何なんだ？まあいいや、とりあえず進もう。こっち行くか。壺だらけだな。壺だらけです。マジ。床の模様を一つにすれば、新たな道が開かれる。どういうこと？何を言ってるんだ？袋、なんて言ってんのかわかんない。意味がわかんない、袋。床の模様を一つにすれば、どういうことだ？いない。ヘイホーやめて。ヘイホーぶつかるから、やめて。ヘイホー。ヘイホー、君ら何なの？そもそもマリオでも君らがどういう活躍をしてるのか僕知らないし。何すればいいんだこれ。いや、絶対ここが関係してるよな。模様を一つにすれば。ちょっと待ってね。めっちゃ考えるわ。あ、待って待って待って。魔法の粉そういえば、かけてないじゃん、僕ヘイホーに。かけたら変わるか？おいで、ヘイホー。よいしょ、行くよ。よっこいしょ。何も起こんないかい。動かせる、これ。横に動かせた。え、だからなんだ？なんでこれだけ動かせるの？怪しい。めっちゃ怪しいけど。むずくね、これ。誰がわかんの？いや、多分ヘイホー背中からやったらやれるな。うわー、コンパスか。これね、こういう感じでこうするじゃん。で、 B 長押しの回転切り、これで倒せる。あー、鍵が出てきたけど、鍵使うところってあったっけ？ちょっと待ってね、あれ取りに行こう。じゃあ、ありがとうございます。鍵ゲットした。どこに行けばいいんだこれで。あとはだから、さっきのあの部屋だよな。模様を一つにするっていうのがマジでわけわかんなすぎる。これさ、こっちには動かせないんかな。あ、動くし。動くけど、だからなんだ。おい。お？いや、これマジで誰がわかんのこれ。いや、めっちゃ悩んでて。もうだって、録画もだって1時間超えてるもん。そして横スクロール洞窟。だけど、すぐはしごがあるか。これボス部屋か？すごい、めっちゃ周りキョロキョロしてるけど。やーめてー。なんかここの辺にいる敵全員筋肉ゴリゴリなんだけど。なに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 、こいつ、いや、めっちゃ掴んでくるんだけど、普通に。あ、攻撃できる、攻撃できる。もう、じゃあもう今のうちにやるしかない。やべえ、こいつ楽しんでる。単純に戦闘を楽しんでる。一番やばいタイプ。ちょっと魔法の粉、効かないか。ダメだ。
いや、強いって何こいつ。とりあえず、この捕まえに来る攻撃が、あ、避けようと思えば避けれるか。あ、避けれるね。避けれる、避けれる。ああ、シンプルに戦闘を楽しんでやがるし、オッケー倒せました。いや、分かっちゃえば楽だったね。ここにフクロウがいます。最初、大耳の魔物。最後、ドクロナイト。何言ってんだ？お、なんか待って。やばい、めっちゃ吸い込まれる。ちょっと待って、何何何、やべやべやべ、結構な吸引力。さあ、鍵部屋が左にある。鍵部屋に行くしかないか。行こう。いや、壺なんとかできるアイテムそろそろ来てほしい。お、テレサがいる。こいつは何、当然はいいの。テレサ目合ってんのにめっちゃ向かってくる。こいつ多分火だな。火だ。そして宝箱。いや、なんかこれいいアイテム出てくるんじゃない。頼むわ。きたー、なんだこれは。パワーブレスレットを手に入れた。これで壺や岩が担げる。担げるんだ。え？うわ、マジだ。めっちゃ軽々持ち上げた。すげえ。あー、じゃあこれでいけるところ増えたな、また。岩もいけるんだね。一応右側に部屋があるから、行っとくか。え、なんだこいつ。ネズミ？胴体がない。いやー、こいつもなんか回転切り系か？お、食らわない。あ、壺で倒すんか。よいしょ、よいしょ。あ、ボス部屋あった、ここだ。ただ僕、ボスの鍵持ってないよね、多分。そうだね、ボスの鍵持ってないから、どっかでゲットできる。だから、この下か。ここの下。あ、また骸骨いんな。こいつ厄介なんだよね、なかなかに。あと、ウサギもいるね。これなんかできる？押せる。足できる、足。もう押せないか。出た！自信満々げなクリボー。あぶねえ！あぶねえ！パックフラワーいるんだ、パックフラワーも。あ、すごい、クリボーちゃんと踏んで殺せるわ。あー、わかった。ねえ、入り口にそういえば宝箱あったよね、一個。さあ、戻ってきた。ここじゃない多分。いや、違う。待って、じゃあどこだ？あ、ここか。え、ここどこ？あ、この部屋だ。この部屋、あ、だからさ、このウサギやるんだ、絶対。ただ、どうやってやればいいんだ？あ、わかったわかった。片方だけこれ押していけば。あ、こうか。いけたいけたいけた。よし。殺す。はい。え、宝箱あるのにここに。どうすればいいんだ？ここに宝箱あるのに。ほい。あ、ブブーって言ってる。何ブブーって。ブブーって何？あ、それであれか。そういうことだ。痛い。あったよね。なんか、痛い。順番があるんだ。どっかで。それ言ってた。だから、この人から先倒して、この人が最後。いや、あれ？どういう順番だったっけ？先に、ドクロを倒して、その後に、この飛ぶやつだ。で、ウサギかな？本当に？これでこうじゃない？よいしょ。え、じゃあ見に行くか。これだ。この人だね。最初は、大耳の魔物。最後に、ドクロナイト。あ、だから、わかったわかった。ウサギ、で、コウモリ、ドクロナイトの順番ってことか。よし、行くよ。まずは、大耳の魔物。痛い。大耳の魔物をやって、で、次に、コウモリです。そして最後に、ドクロナイト。君だね。来たー。いや、ここのダンジョン、難しかった。来ましたー。オーケー。ボス部屋の鍵を手に入れた。難かった。ようやくこれでボス戦だよ。さあ、ということでボス戦前まで来ました。ハートが 1.5 個しかないのがめちゃくちゃ不甲斐なすぎるけど、行きましょうか。開く。さあ、お、なんだこいつ。吸盤？あ、壺か。なにこいつ。うひょひょ、今度の相手は、わしでござるよ、ひょひょ。壺魔王！またなんか癖が強いな、こいつ。壺に当たり判定あんのかな。熱いです。オッケー、全部投げ終わった後。いや、隙ない。どうすればいいんだこれ。動けないでござる。でも大丈夫でござる。そんなマナクナな剣ではこの壺を壊せないでござる。ここの壁の方がよっぽど硬いでござる。めっちゃヒントくれたわ。よし、はい、持ってくってことね。はい、せーの、割れたわ。ひょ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 、この壺があるか、ギリ不死身でござるよ。なので壁に当てて倒すと。で、まずはこれ全部避け切った後に壺に戻るから、これを一旦倒して持って投げる。残念だったな。お前がそんなことを言わなければ気づかなかっただろうに。よめじゃ、やったか。なんてことをするでござるか。わしはもう許さんでござるよ。まだあんのか。やべ、なんだ、分身した。どういう状況だこれ。あっちい、あぶねえ。やばいやばい、もうハート 0.5 個しかない。まずい。この謎のタイムが挟まった後に炎を投げてきて攻撃してくるから連打で。大丈夫大丈夫。僕の剣のリーチの方が長い。さあ来るよ。炎を投げてきて。連打。オッケー、倒した。いや、マジで難しかったよ、ここ。あ、ギリギリの戦いだった。オッケー、ありがとうございます。ハートの器。じゃあ行こうか。今度は、ホラ貝かこれ。巻貝のホルンを見つけた。また音色が流れた。
草原、草原、草原が待っている。さあ、ワンワン、ワンワン待っててくれたのか。草原ってことは、まだわかんないな。なんかあったっけ、草原ってね。じゃ、これ最後、ちょっとばあちゃんのところまで返しに行こうか。で、もう岩持てるんだもんね。わー、軽々だ。よし、ばあちゃんのところまで戻ろうじゃん。あ、マダムニャンニャン、いなくなってる。さあ、マダムニャンニャン、持ってきたよ。めっちゃ喜んでる、マダムニャンニャン。よかった、そりゃ。ワンワンのこと、とっても感謝してるザマス。ほんと親切な坊ザマスは、お礼はこれザマス。え、やった。キスされた。ありがとうございます。リンクめっちゃ、リンクめっちゃ照れてんじゃん。嬉しい。ありがとうございます。よし、ということでね、ワンワン無事に届けることができたのでよかったね。これワンワンでもさ、今度から散歩連れてってあげられないのかな。めちゃくちゃ頼もしいんだよね。このおじさんなんでここにいんだ。ここからしばらく右上、ダンペイの小屋、冒険の手伝い募集中。なんでここにダンペイいんだ。ああ、おめえか。用事は済んだみたいだな。この看板の矢印を辿って、オラの小屋に来るといいだよ。ああ、じゃあ次回は、ダンペイのところに行くところからかな。あとさ、ワンワンが、ここ掘れワンワンって言ってたところも気になるからね、スコップとか買ってそれもやってみたいね。よし、ということで、じゃあ今日はここまでにしたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画を見てください。バイバイ。